ライティング、番外編勇敢なパンチくん。やるときはやるパンチくん。市川市動植物園のニホンザルたちが暮らす場所で、今日も一日が始まりました。朝の空気の中に、鳥の声や猿たちの声が響いています。その中に、ひときわ元気な姿がありました。パンチくんです。普段のパンチくんといえば、遊んだり、周囲を観察したり、のんびり過ごしたりする姿が印象的です。時には甘えん坊のような表情を見せることもあります。けれど、そんなパンチくんにも、実はもう一つの顔があります。それが、勇敢なパンチくんです。日本語には、やるときはやるという表現があります。普段はのんびりしていても、大切な場面になるとしっかり行動する。そんな人や動物を表すときに使われる言葉です。今日のパンチくんは、まさにやるときはやるパンチくんでした。朝、パンチくんはいつものように周囲を見回していました。仲間たちが動くたびに、その様子をじっと観察します。今日は何をしようかな。そんなことを考えているようにも見えます。そして、しばらくするとパンチくんは遊び始めました。枝を触ってみたり、周囲を歩いてみたり、小さな体をいっぱいに動かしながら、楽しそうに過ごしています。ところが、その時でした。少し離れた場所で、仲間たちの動きが変わりました。パンチくんはすぐに気づきました。遊びを止め、じっとそちらを見ます。いつもの明るい表情とは違います。少し緊張したような顔。それでも、逃げるのではなく、その場から状況を見つめています。何が起きているんだろう。パンチくんは慎重に近づきました。もちろん、パンチくんはまだ小さなニホンザルです。何でも自分で解決できるわけではありません。だからこそ、周囲をよく見ることが大切です。パンチくんは一度立ち止まり、仲間たちの様子を確認します。そして少しだけ前へ進みました。その姿はいつもの可愛らしいパンチくんとは少し違って見えました。小さな体なのに、目には強い意志が感じられます。日本語には、勇気という言葉があります。勇気とは、怖くないことではありません。怖さや不安を感じながらも、大切なことに向き合おうとする気持ちです。パンチくんが見せた姿も、そんな勇気を感じさせる瞬間でした。しかし、勇敢だからといって無理をする必要はありません。パンチくんは慎重でした。危険を感じれば距離を取る。周囲を見る。必要なら大人の存在を頼る。それも立派な勇気です。勇気とは、ただ前へ突っ込むことではありません。どうすれば安全なのかを考えることも、勇気の一つなのです。パンチくんはしばらく様子を見ていました。そして、状況が落ち着くと少しずついつもの表情に戻っていきます。緊張していた体もだんだんリラックスしてきました。そして突然、いつものように遊び始めました。その変化に思わず笑ってしまいそうになります。さっきまでの勇敢な姿はどこへ行ったの？そんな声が聞こえてきそうです。でも、それがパンチくんらしさなのかもしれません。必要な時には真剣になる。そして安心すると、いつもの可愛いパンチくんに戻る。まさにやるときはやる。そんな魅力がパンチくんにはあります。しばらくすると、パンチくんはまた別の場所へ移動しました。そこには興味を引くものがあったようです。パンチくんは近づいて、じっと観察します。触ってみる。少し離れる。もう一度近づく。何度も確認しながら、自分なりに考えているようです。好奇心という言葉があります。知らないものを知りたいと思う気持ちです。子供が成長するためには、この好奇心も大切です。パンチくんは毎日の生活の中で、たくさんのことを学んでいます。どこへ行けば安心なのか、誰のそばにいれば落ち着くのか、仲間とはどう接すればいいのか、そして自分は何ができるのか、その一つ一つの経験がパンチくんを少しずつ成長させていきます。お昼に近づく頃になると、パンチくんは少し疲れた様子を見せました。朝からたくさん動いたので、
休憩の時間です。静かな場所に座り、周囲を眺めています。さっきまで元気いっぱいだったパンチ君が、今度はゆったりとしています。その姿を見ていると、成長とは、強くなることだけではないのだと感じます。休むことも大切、誰かを頼ることも大切、そして自分のペースで進むことも大切です。パンチ君には、パンチ君の成長のスピードがあります。昨日より少しできることが増えた。今日、新しいことに挑戦できた。それだけで十分なのです。午後になると、またパンチ君が動き始めました。仲間たちの様子を見ながら、ゆっくり歩いていきます。その姿には、朝より少し自信が感じられました。小さな出来事でも、経験は心に残ります。大丈夫だった。そう思える経験が増えるほど、次の挑戦への自信になります。そして、いつかパンチ君がもっと大きくなった時、今日の小さな経験も、きっとその一部になっているでしょう。勇敢なパンチ君。でも、本当の魅力は、怖いものがないこと、ではありません。怖い時には慎重になれる。困った時には周囲を頼れる。そして必要な時には、一歩前へ進める。そんなところに、パンチ君の強さがあるのです。夕方、一日の終わりが近づいてきました。パンチ君は最後にもう一度、周囲を見回しました。今日もいろいろなことがありました。遊んだこと、観察したこと、仲間と過ごしたこと、そして少しだけ勇気を出したこと。